王爵の呪い。どうか心優しい賢者様、西の王家の王爵の呪いからリリアーナ姫をお救いください。賢者様、王爵っていうのは立派な杖みたいなものだよ。西の国の王家の権威を象徴するレガリアでもあるんだって。子供の頃ラスティカに教えてもらったんだ。絵画で見たお姫様が綺麗で、その人を真似てドレスと一緒に王爵を作ろうとした時、これはレガリアで、レガリアの模倣品を作ったら罰を受けることもあるよって。王家の王爵の模造品を作ろうだなんて。やっぱり魔法使いは大それたことを考えるな。悪いことをしようと思ったわけじゃないよ。すごく綺麗だったから自分でも作ってみたくなったんだ。それの何が悪いの？素晴らしい。クロエの言う通りさ。権威や伝統は時として探求心や想像力をせき止めてしまう。権威が価値をつなぎ止めているからね。だから権威が崩壊する時にそれまでの価値が失われるんだ。天と地が真っ逆さま。一等が最下位に最下位が。ムール、その話は長くなりそうなので一旦保留にしてください。この世で一番面白い話なのに。王爵の呪い、私も聞いたことがあります。西の王家に伝わる王爵は代々王位継承者が受け継ぐものですが、その王爵にはちょっとした曰くがあると。ええ、何でも心を吸い取るとか。心を吸い取る？そうだ、リリアーナ姫はずっと怯えていたんだ。王爵の呪いが怖い、自分が変わってしまうのが怖いと。なのに俺は聞く耳を持たず。ということはリリアーナ姫は王位継承に関係のある人物なのですか？それは。お待たせしました、賢者様。綺麗な鳥。僕も触っていいですか？こいつはお前たちの知り合いか？喋る鳥なんて珍しい。オズ、聞きましたか？あれは鳥ではない。鳥です。鳥ね、鳥ですよね。鳥鳥ではない。オズ？
オズって聞こえたぞ。まさか世界一の魔法使いのオズのことですか？オズがここに来るんですか？一体どこから？大丈夫だ。安心してくれ。オズ様は恐ろしい方ではない。優しい方だ。あなたが魔法使いオズ？私ではないよ。ああ、あなたならいいのに。世界一の魔法使いならきっとリリアーナ姫を救えるはず。リリアーナ姫？実は鳥。騎士様鳥だよ。ありがとう、王園。わざわざ捕まえて見せてくれて。でも軽く首絞まってるかも。もう少し優しく掴んでやれ。ごめんなさい。無邪気な顔してひどいことを。あんたも兄ならきちんと弟の面倒を見てやってくれよ。兄？俺が？こいつの？違うのか？目の色が一緒じゃないか。確かに、初対面の人には、二人は兄弟に見えるかもね。失礼、申し訳ない。あなたが一番背が高そうだから一時ここにいさせてくれ。鳥。こらこら、近づくな。鳥の可愛がり方を兄貴に教わってから来い。王園、今は俺と遊ぼう。ほら、飴をあげるから。こちらにおいで。賢者様、このものは一体何があったのですか？なるほど。つまり、西の貴族のコルテーゼ家の姫、リリアーナ殿が、西の王家の王爵の呪いにかけられたと。西の王家の王爵の呪いの話は、世界の怪談話の一つとして、私も聞いたことがあります。ですが、不思議ですね。リリアーナ殿は、コルテーゼ家の姫君なのでしょう？西の王家は、マスタンドレア家です。なぜ、コルテーゼ家のリリアーナ殿が、王爵の呪いに？悪いが、手を貸してくれると約束してもらえないのなら、これ以上は話せない。魔法使いは約束はしません。意地悪は言わないでくれ。俺は約束する。報酬はいくらでも払う。意地悪ではありませんし、報酬も必要ありません。ですが、もう少し詳しい事情を話してもらえませんか？僕たちには大事な任務があるのです。これから西の国の、魔法科学兵団本部。魔法科学兵団本部まで行かなくてはならないのです。賢者様と賢者の魔法使いたちが数人がかりで魔法科学兵団本部まで？一体何があったんだ？
まさかまた月が襲ってくるのか。賢者様、先ほどの話に戻ります。大変申し訳ありませんが、俺からはこれ以上お伝えできません。お伝えしたいのは山々なのですが、俺なぞが勝手に口にしてはコルテーゼ家に迷惑がかかってしまう。賢者様、おそらく西の王位継承問題が関わっているのでしょう。ええ、王位継承問題となれば国家の重要機密です。私たちが彼を助けるというまで彼が真実を話せないのも仕方ありません。助けを求めておきながら歯切れが悪く申し訳ありません。ですが賢者様、これだけははっきり言えます。俺にとってこの世界にリリアーナ姫より大事な人はいない。この気持ちに嘘はありません。神にかけて誓います。どうしても彼女を守りたいんです。どうか力を貸してください、賢者様。シーンとした。愛する人を助けたいんだね。賢者様、俺力になってあげたいな。素敵な愛の物語だ。喜んで協力いたしましょう。起ころうとしている悲劇を見て見ぬふりをしては寝覚めが悪いでしょうからね。シャイロックは若者の純愛が好き。ありがとう、あんたたち。あんただなんて失礼だな。慈悲深い勇者たち。お名前は？ムル。シャイロックです。ラスティカと申します。クロエだよ。よろしくね、グレゴリー。ああ、ムル、シャイロック、ラスティカ、クロエ、ありがとう。賢者様もありがとう。ありがとうでいいんですよね。賢者様の魔法使いをお借りしても。行ってこいよ、賢者様。魔法科学兵団本部に訪れても取り次ぎまでに時間がかかるだろう。西の魔法使いたちがいてくれたら心強かったが、ニコラスの話なら俺たちだけでも聞き取りできる。情報を集めて待っていよう。グレゴリーを助けてやってくれ。ええ、ここで彼と出会ったのも何かの縁でしょう。賢者様と西の魔法使いたちにお任せしてしまって申し訳ありませんが、お待ちしております。アーサー様、僕たちとグレゴリーとはここでお別れですか？そうだな。彼らは西のコルテーゼ領に向かうのだろうし。残念です。もう少し鳥のグレゴリーと遊びたかった。人の姿に戻ったら
改めてお相手いたしましょう。カードでもボードゲームでも。お別れ。そうですよ、応援。最後に触りたい。そっとな。頼むぜ。いい子いい子。くすぐったい。話せばわかるじゃないか。あんたの弟。ああ、優しいな。さあ、またねを言って。またね。賢者様、しっかり捕まっていてくださいね。あんた色っぽいな。色気のある美人にはたくさん会ったことがあるが、あんたほどの人は初めてだよ。そうでしょうね。本気で言ったのに、うちのメイドだったらもうあからめてた。いつか恥じらわせてください。グレゴリー、私の肩に止まりますか？遠慮しておくよ。奥手な少年みたいにもじもじしちまいそうだから。賢者様、アーサー様と呼ばれていたお方はもしかして。やはり賢者の魔法使いに選ばれたとは聞いていましたが、あの方が。ああ、コルテーゼ。あの植物園の。リリアーナ姫の身に起きたことをあんたたちに話したいんだが、くれぐれも口外は。しないよ。約束はできないけど、俺たちを信用して。リリアーナ姫とグレゴリーはどういう関係だったの？両思い？片思い？僕も聞きたいな。誰よりも愛していると言っていた。バカなことを言うやつだと笑いはしないんだな。名乗った通り俺は従者だ。この恋は身分違いなのに。バカになんかしないよ。身分違いの恋素敵じゃない。そうか。そうだよ。俺は応援する。俺だって平民だけど貴族のラスティカと友達だよ。そうだね。ありがとう。魔法使いは自由でいいな。あなたも自由ですよ。少し前ならいざ知らず、今は翼を持っているのですから。人でもなく鳥でもない、世界で一番新しい恋をあなたは始めるのかもしれません。あんたたちいいやつだな。さっきは悪かった。クソ魔法使いなんて言って。いいからいいから、続きを話して。
見えるか？あれがコルテーゼ城だ。見えるよ。丘の上のお城なんて素敵だね。コルテーゼ城は歴史が古くてな、領民たちにも親しみを込めて丘の上の城と呼ばれてる。あの城で俺たちは育った。リリアーナ姫は俺より5歳下で今年18歳になる。ご領主様の一人娘。俺は23歳で姫の禁獣をしてる。穏やかなコルテーゼ領は王家の桃園とはいえ権威争いとは無縁の土地だった。コルテーゼの自慢といえば建国とほぼ同時に設立された王立植物園くらいだ。ああ、西の国の王室が所有する植物研究施設だ。そうそう、大昔ひどい塩害が起きて貴重な植物が一斉に枯れ果てたんだ。二度とそんな事態を起こさないために偉い王様が立派な植物園を建設なさったのさ。普通は。植物園ができるきっかけは、魔法使いが海の水を竜巻にして大地に運んだせいです。歴史書には大嵐の災害だと。私の記憶違いでなければ、魔法使いによる人災です。その魔法使いはどうしてそんなことをしたの？さあ、理由はわかりません。人の営みの中に入れず、ちょっと脅かしてやるつもりで、人間たちが守っていたものをめちゃくちゃにしてやろうと思ったのかもしれません。東の魔法使いなら深い恨みや相応の覚悟があったのかもしれませんが、凶楽的な西の魔法使いの仕業ですから、ただの愉快犯だったのかも。それでどうなったの？ムルが石にしたと聞いています。あの頃、ムルは西の王家と親しかったんですよ。ムル、覚えていますか？わかんない。話を戻しても？どうぞ。ありがとう。どこまで話したっけ？そうだ、王立植物園。つまりコルテーゼ家は王立植物園の管理を任されるくらいしか重要性のない平穏な城だったんだ。城主様ものんびりした方で、側近たちもじいさんやばあさんが多い。コルテーゼ城で一番の働き者は誰かと言われれば俺だった。え、かっこいいね。そうかもな。国中の有能な者たちが集まる西の王宮での話なら。俺の場合は大した自慢にもならない。そのくらい意欲的なワコードには平和で退屈な城だったのさ。だがおかげで城主様の覚えもよく、俺は幼い頃からリリアーナ様の禁獣を任されていた。ねえグレゴリー。はい、何でしょう姫様。父上がおっしゃっていたわ。グレゴリーは気の利く働き者で物知りで頭もいいって。光栄です。賢いグレゴリーなら知ってるかな。私誰と結婚するの？そう、まだ先の話では。姫様はまだ7歳でしょ。そうだけど。だけど私グレゴリーと結婚したい。グレゴリーが一番好きだもの。
悪い気しませんね。このお城でグレゴリーが一番素敵。剣も馬も上手で頭もいいし、早起きで字も綺麗だし。俺もそう思います。じいさんたち怠けすぎなんですよ。グレゴリー、私と結婚してくれる？父上にお願いしてもいい？リリアーナ様、いくら姫様にお甘いご城主様でも今度ばかりはいいとは言いませんよ。どうして？身分が違います。切ない。切ないね。きっと彼女は君にお似合いの美しい小鳥なんだろうに。違う、鳥じゃないから。リリアーナは人間だし、俺も元は人間だから。ああ、そうだった。申し訳ない。君を見つめているとつい鳥たちの恋物語を聞いているような気分になってしまって。気持ちはわかるけどさ。それで本気でリリアーナ姫を好きになったのはいつ頃なの？そうだな。あれは俺が20歳で姫様が15歳になった頃。グレゴリー、私のダンスどうだった？お上手でしたよ。ありがとう。もう一曲踊るからそこで見てて。ええ、頑張って。グレゴリー、これは城主様。ダンスか。リリアーナも15歳だ。お前も分かっているとは思うが。もちろんわきまえております。私はただの金次で。王家の遠縁とはいえ、コルテーゼ領は穏やかで政権争いとは無縁の土地だ。将来有望なお前には物足りないかもしれないが、もらってやってはくれないか。え？何を？リリアーナと次期城主の座を。俺は平民ですよ。大丈夫だろう。うちはいざとなればどこかの貴族と養子縁組すればいい。大変ありがたい申し出ですが、少し考えさせてもらってもいいですか？姫と結婚したいのでは？いや、無理だと思って。今まで一度も真剣に姫様のこと考えたことなくて。振るつもり？いや、そういうわけじゃないんですけど、まだ15歳だし。グレゴリー、頼む。お前しか頼れる者はおらんのじゃ。そんな感じなんだ。もっと純愛かと思ってた。がっかりするな。これから純愛になるから。もうそろそろ丘の上の城に到着します。待って、もう少し喋らせてくれ。そんな感じで暗黙の了解で俺たちは婚約者のような扱いをされて育ったんだ。俺も初めは戸惑っていたが、リリアーナ姫が成長するにつれてだんだん意識し始めて。それそういう話を待ってたんだ。時間が大切なことを二人に教えてくれたんだね。運命の相手はそばにいるって。シンプルに生物学的な理由じゃない？生物学的な理由？肉体が幼体から生体になったことでグレゴリーの恋愛対象になったんだよ。その言い方全然おしゃれじゃない。生体ってなんだ？姫様は昆虫や魚じゃないんだぞ。俺は魂で恋するタイプだけど、外見年齢で求愛対象を選ぶ生物もいるでしょ。ラスティカはどう？クロエの幼体の頃から一緒にいるけど。この流れで俺たちに話題を振るの？ムール、露骨な言い回しは意地が悪くて品がないですよ。本能の話に品がないっていうなら、恋する生き物は全部ゲスで下品だよ。
あれが欲しい、あれが好き、君の好きな欲望さ。どうして認めてあげない？その本能に従った結果、獣になってしまった人を知っているからです。獣のような恋心を節度と理性で縛り付けてこそ味わい深いもの。さすが魔法使い。玄人じみた恋の会話だな。僕は子供のクロエも大人のクロエも知ってるけれど、どちらも素敵なクロエだったよ。ラスティカ、今口を挟むとややこしい感じになっちゃうかも。そう？俺もそう思っていた。だがここ数ヶ月でいきなり雲行きがおかしくなり始めたんだ。グレゴリー、あなたに謝らなくちゃ。私、子供でわがままだった。どうしたんです突然。あなたの事情も考えないで当たり前のようにそばにいてもらいたがってた。グレゴリーが見守っていてくれるといつも安心できたから。あなたは優しいから、父上に逆らえないから一緒にいてくれただけだったのに。リリアーナ様。ごめんなさい。ありがとう。私から自由になっていいよ。グレゴリーならきっと素敵な花嫁さんに出会える。父上に話しておくから。どうしたんですか？なぜそんなことを。やっと気づいただけ。私は何度も愛の告白をしたけれど、グレゴリーからは一度もない。つまりそういうことだったんだって。バカだなリリアーナ。いやバカは俺だ。あなたを不安にさせたりして。グレゴリー、愛していますリリアーナ。やったー！愛してるって言った！おめでとうグレゴリー。おめでとうリリアーナ姫。愛を込めて一曲奏でましょう。祝福の魔法をかけちゃうエアニューランブルー。ここは一つ乾杯しましょう。いいお酒をご用意いたしますよ。あんたたちめちゃくちゃ盛り上がってくれるな。俺が銀融詩人だったら金を払って雇ってでも最前列で話を聞いてもらうぜ。リリアーナ姫の思いが通じてよかった。それから雲行きが怪しくなるんだよね。雲行きが怪しくなるの？あ、そうだ、そう言ってた。そういえばリリアーナ姫を助けてほしいって。お話をお聞きしましょうか。俺とリリアーナが思いを確かめ合ったその日、最初の不幸な知らせが届いたんだ。王太子殿下のご家族が馬車の事故に。そのようだ。王太子殿下の幼いご子息たちもご一緒に事故に遭われたとか。国王陛下の体調も優れないというのに、お世継ぎの王太子殿下が事故に。ご無事だと良いのですが。王太子殿下が亡くなられたばかりだというのに、急な病で第二王位継承者の公爵まで。
王位継承権が関わる王家に連なる方々もこのところ急死される方が多い。まさか王宮で毒殺が横行しているのでは。グレゴリー、私怖い。大丈夫ですよ。確かにリリアナ姫にも王家の高貴な血が流れていますが、家系図を広げて王位継承権を順番に数えてみても姫様の前に5人以上おります。王位継承問題がのどかなコルテーゼにまで回ってくることはないでしょう。だといいのだけど、実は数ヶ月前、寝室で眠っている時に奇妙な声を聞いたの。奇妙な声？そう、あれは確か中央の国で5カ国和平会議があった後くらい。真夜中に視線を感じて寝つけないでいたら、薄気味悪い女の声がしたの。この子に決めたって。それからまるで悪い夢を見てるみたいだった。王位継承権を持つ方々が嘘のようにバタバタと亡くなられていって、今王座に一番近い人物はリリアーナ姫になってしまったんだ。私は詳しくはありませんが、西の王家の継承順位はやや複雑なんです。男女問わない長子制で直系の血筋が絶えた時には、王家一門の決められた家から養子を取ります。その末席にあたるのがコルテーゼ家です。こういうのは王位継承争いが起きないようにするために作られるルールなんだよ。王位継承争いが起きやすいのは兄弟間や叔父甥間、それを防ぐために親から長子に必ず受け継がれる。子供がいなかったら王家一門から決められた順に養子を取る。そう決まってる。だから長子以外の兄弟たちは生きてると思うよ。では国王陛下に何かがあった時はリリアーナ姫が？西の国の女王陛下になる。だから何度も口止めをなさったんですね。まだ公表されていないでしょう。あまりに王家に不幸が続いたからな。国民を不安にさせないよう情報を伏せているんだろう。でも気になるよね。リリアーナ姫が聞いたっていう女の人の声。この子に決めた。その声の正体については何か分かっているんですか？いや、だがリリアナは呪いの王爵の声じゃないかって。西の王家の呪いの王爵がリリアーナ姫を王位継承者に決めたと。少なくとも彼女はそう信じて怯えてた。いや、豊かな町に行きたくない。王宮に行きたくない。行ったら呪いの王爵に心を吸われてしまう。私でいられなくなる。リリアーナ様。グレゴリー、助けて。王女になんか、女王になんかなりたくない。結婚式を挙げましょう。あなたの妻になってずっとコルテーゼで暮らすの。この丘の城からみんなの暮らしを見守っておばあさんになるまで。リリアーナ、俺はあなたの夫にはなれない。どうして？あなたはやがて西の国の女王になる。俺は国王にはなれない。そんな。あなたに嫌われたなら諦める。だけどそうじゃないなら絶対に
お別れなんかしない。俺だって話したくはない。だけどコルテーゼの者たちは王宮には立ち入らせないと厳しいお達しがあって、せめてそばで見守っていられるよう、もう一度王宮に掛け合ってみます。どうしてあなたも侍女たちも王宮に連れて行けないの？私だけ一人ぼっちで次々に人が亡くなっていくような王宮で暮らすなんて。大丈夫だリリアーナ、必ず俺が見守ってる。あなたから目を離さないよ。お願いグレゴリー、私を一人で王宮に行かせないで。きっと心をなくしてしまう。あなたの知ってる私じゃなくなってしまう。そんな恐ろしい予感がするの。リリアーナ、大好きよグレゴリー。私を離さないで。だが何度交渉してもリリアーナ様と同行することは許してもらえなかった。王宮の使いがやってきてリリアーナ様はさらわれるように連れて行かれてしまったんだ。ひどい。リリアーナ姫がかわいそう。あなたはどうなさったんですか？おとなしく黙っていたわけではないでしょう。おとなしくしていたなら鳥の姿になるようなことはないでしょうから。その通りさ。何度掛け合ってもリリアーナ様に会わせてもらえず業を煮やした俺は、今考えると無謀だが王宮に忍び込んだんだ。王宮に？見つかったら処刑だ。よく生きてたね。ああ、リリアーナ、一体どこに。たとえ女王になってもあなたは俺の小さな姫君だ。いつも見守ってると約束した。リリアーナ！誰？リリアーナ。慣れ慣れしく私の名前を呼ばうなど不届きなやつ。リリアーナ、俺だ！グレゴリーだ！あなたに会いに来たんだ。ありがとうグレゴリー。リリアーナはとても嬉しいわ。命の危険を冒してまで会いに来るなんて、私のことがよほど好きなのね。私の部屋にいらっしゃい。明かりのそばで紺碧の美しい瞳をよーく見せてごらん。どうしたんだ？何かが違う。その王爵のせいか。リリアーナ、それを手放せ！無礼な。俺はとっさにリリアーナの手から王爵を奪おうとした。その時、眩しい光が突然目に飛び込んできたんだ。光に目がくらむ中、俺はリリアーナのそばにもう一つ人影を見つけた。人影ってどんな？どんな？派手な男だ。長い白髪の。次の瞬間、俺の体が眩しい光に包まれて、気がついたら鳥の姿になってたってわけだ。なんだかノヴァって魔法使いの特徴に似てるね。呪いの王爵、心を吸われかけた姫君、魔法使いノーバ。
さらに相次ぐ西の王族の不審死。物騒だね。ああ、もちろんだ。鳥の姿にされた俺は最初はひどく混乱して我が身を嘆いていたんだが、居直って鳥の姿を利用して西の王宮を偵察することにした。仕事できるね。結果、リリアーナが正式に王宮で暮らしていくために里帰りをする予定だと分かった。バーネット将軍と数人の友を引き連れてコルテーゼに帰郷すると。先に飛び立って通り道で待ち伏せして馬車を追跡していたんだが、急な突風に煽られて遠くまで飛ばされてしまった。その結果、あんたたちに出会ったってわけさ。今考えればあの冷たい風も神のお導きだろ尾行に気づかれて何者かの魔法で追いやられたのかもしれませんよ。何者かって、ノバ？王爵に不思議な魔法がかかっているのかもしれないね。とにかく心を吸われたお姫様にこれから会えるんだね。ああ、会えるはずだ。お願いします、賢者様。どうか彼女を助けてください。子供っぽいけれど無邪気で優しい元のリリアーナに戻してください。ありがとうございます、賢者様。バーネット将軍。なんだ？東の空の方からおそらく魔法使いたちがほうきに乗ってやってきます。ほう？方角的に行き先はコルテーゼ城ではないかと。放っておけ。渡り鳥のようなものだ。仕留めよ。仕留めよと申したのだ。コルテーゼは我が故郷。不審な者たちをいともやすやすと近づけるなどもってのほか。戦時に城の真上を横切られたのならともかく。鈍い男だな、バーネット将軍。魔法科学兵団を率いる者よ。そなたの実力を見せてみよと申しておるのだ。なるほど。かしこまりました。お前たち配置につけ。はっ！閣下、なぜあの者たちを？追い払えばいいだけだ。心に暗いところがなければ彼らもおとなしく立ち去るだろう。抵抗されたら燃料にするさ。魔法科学装置の原動力は魔法使いの石だからな。